フジテレビ系、スマップ×スマップ。月曜、のち10:00に前大阪市長の橋本徹氏が出演。かつて同局系、笑っていいとも。で共演していた香取慎吾が、橋本氏の弁護士報酬についての資料を、未だに持ってます、と明かし、ネット上がざわついている。橋本氏は、ビストロスマップのコーナーにゲスト出演。収録は8月14日のスマップ解散発表後、初めて5人が顔を揃えた8月24日に収録された。ベイカー松明のゲスト会、8月29日放送、と2本撮りだった。橋本氏は茶髪のタレント弁護士としてテレビに引っ張りだこだった時代の05年4月から1年間、いいとも、に出演。香取と共演していた。香取はこの日、橋本さんに、いいとも、終わるとき、弁護士さんとしての資料、報酬料、いただいたんですよ、と切り出し、何かあったら、うちの事務所でやります、みたいな、資料。未だに持ってます、と明かした。進行役の中井正広も、何かあったときに、橋本さんに頼んでいいんですか?と食いつき、橋本氏は、普通にやってますよ、と返答。中井は、敏腕ですか?と確認し、笑わせた。スマップが年内解散を発表した直後とあり、ネット上では、この香取と中井の発言を、意味深、と捉える声も上がっていた。この日のビストロでは、橋本氏と中井以外の4人が対決。草薙のギター弾き語りイントロクイズでは、草薙が歌詞を歌ってしまうハプニング。草薙らしいほのぼの天然ボケに、メンバーが大笑いする場面もあった。